こんにちは。えにこしばむらのワクワクチャンネルです。イエーイ。今日も上機嫌ですよ。元気です。今日も。はい。今日はね、えみちゃんが、はい、そうだよね、わかるよって言えるようになったお話をしたいと思います。何でしょうそれは。はい。はい、実は私こう見えてめちゃくちゃ、人の話を聞かない性格で頑固だったんですよ。はい、若い頃から、はい、ね、はい、それでなぜかなと思って今ね振り返ってみたらね、うん、実は私、結構小学校、まあ、少人数だったんですけど、うん、生徒会長をやってたり、うん、それから中学校に入っては、うん、体育専門委員長とか、うん、それから保健部長とか、うん、バスケットのキャプテンとか、うん、なぜかそういった役割を任せていただけるタイプだったんですね、うん、みんなを引っ張っていかなきゃいけないというあ、そうですね、うん、まあそういうところもあるかな、うん、それでそういう私だったので、うん、なぜかこう非常に常識観念にとらわれてたっていうところがあったと思うんですね、うんうん、それでイケイケでおせおせだったんですよ、うんうん、ところが、まあ学校卒業してひとりさんと出会うことになって、うん、行った時にも、うん、ひとりさんはいろんな意味で、うん、なんか受け入れ体制はあったんですが、うん、まあ、ある時ですね、うん、セミナーに行ったんですね、うん、私、うん、でそしたら そこですごいことに気づいちゃったのね、はい、そのセミナーで、うん、まあ、その人たちの問題点を改善しようっていうことで、はい、あなたの問題点3個書いてくださいって言われて、はい、まあ、書いたんですよ、ね、はい、でそのうちの一つを、はい、じゃあ例題にと、あ、題にしてそのことを掘り下げますってことで、はい、先生とカウンセリングになったんですね、マンツーマンで、マンツーマンで、はい、そしたらその先生はそれはどうしてですかって聞くと、私の方がそれはなぜかと申しますとって話していって、はい、そのどうしてそういうふうに問題点になってったか理由を説明していくんですよ、はい、そしてどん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 言ってるうちにどんどん深くなってて、それはなぜかと申しますとって言うと、はい、人の話を聞かないからですってなっちゃったんですよ。それはどうしてかと言いますと、うん、それはどうしてかと申しますと、はい、頑固だからっていうのが最後出たんですね。自分で言っちゃったんです。自分で言っちゃったのよ。びっくりですね。びっくりと思うんですよ、それこそ、うん、それで、ってその時私頑固って、で頑固っていうのは私の中で観念で、うん、頑固親父とか言うじゃないですか、はい、年取った人たちが頑固になるっていうイメージがあって、はい、まさか若い人が頑固だと思わなくて、うん、すごいショックだったのね、自分が、はいはい、頭固いんだなっていう、うん、それで、うん、帰ってきて早々にひとりさんに言ったんですよ、うん、ひとりさんひとりさん聞いて聞いてって、すごいショックなことあったのって言って、うん、なんだいって言うから、うん、ね、ひとりさん私そういう、ね、こと、うん、カウンセリングやってる時ね、うん、私は頑固って聞いてガーンって頭がね歯まで殴れと思ったんだって言ったら、うん、ひとりさんお前は頑固だよって言われて、ガンまたガンガンって、って本当なんでひとりさん言ってくんないのって、いやそのうち治ると思ったからさって、あ、信じて、そう信じてくれてて変えようとしなかったんだよ、うん、それでそのうち治るからって思ってたよって、で それはありがとうございましたって言いながらちょっとショックでしたよね、うんうんうん、だけどそういう風にひとりさん見ててくれたのね、うん、でそれから私は、まあ、発酵の誓いとかいろいろやるようになって、うん、そうだよね、わかるよっていう言葉を言いなさいってひとりさんに言われて、あ、それ言うようになったもんね私も、はい、そうすると人の話聞かなかった私が、はい、そうだよね、わかるよってまずは相手を受け入れることだよね、そうすると相手を喜んでいろんな話をしてくれたりするんだよね。そうですね、嬉しいですね。そう、はい、でひとりさんにその時言われたのはね、うん、それそうだよね、分かるよって言った時に相手ね、うん、相手が何を言っててもねいいんだよって、うん、だけどその言葉はまず言いなさいよって言われて、うんうん、で心でお前は何を言ってもいいから、思ってもいいから、はい、最初にその言葉ありきだよって、はい、言ってからそれをずっと口癖にしてました、はい、そしたら相手が喜んでくれて、うん、いろんなお話をしてくれるんだよね、はいはい、でそれがまた結構楽しかったりするんだよね、うん、でへーと思っちゃったりして、
へえすごいねなんて出ちゃったりして、うんかまあ、会話も盛り上がっていくわけですよ、はい、そしたらなんかその人の話を聞いて いい話もいっぱいあったので、うんうん、あの自分の考え方とその人の考え方をなんか調和させながら、うん、なんか進化系になってって、うん、自分の中では頭がイメージ広がってって自分自身がこう進化していった、そう進化していっちゃったんだよね。あ、うん、だからおそういうことかって思っていたりもしたのね。で相手も喜んでくれたし、うん、だから人を受け入れるって大切なんだっていうことだった、うん、である時ね、うん、なんかその大切だと思いながら、うん、あのひとりさんと講演会行った時に、はい、ひとりさんあのひとりさんって今講演してるじゃない、うんうん、だけど誰の講演の話を聞きたいって聞いたの、はい、で私は松下幸之助さんの講演会一回聞いてみたいって言ったの、うんうん、でひとりさんはあ俺は誰かの講演会聞きたいと思わないんだって言うのよ、うんうんうん、それで、はい、どんなどそうなんだと思ったら俺はねお前家のお父さんとかお母さんとか普通の人の話を聞きたいんだって、うんうん、それはお前とこのお父さんがカラフトから引き上げてきたからその時どうだったの、うん、どうだったんですかって聞きたいよって、うん、普通の人の話は聞きたいって言ってたんですよ、はい、それで私はそうなんだって、うん、普通の人の話聞いてもなって私はその時思ってたのね、はいはい、だけどこのそうだよね分かるよって言うこと聞いてからすごいひとりさんの意味がだんだん分かってきたんだよね、うん、それと同時に発酵の誓いの中で人の長所を褒めるっていうことでタクシーの運転手さんよく乗るので、はい、私タクシーの運転手さん褒めながら、はい、あの話を聞いてるうちにどんどんいろんな話をしてくれるのよ、うん、そうするとねやっぱりタクシーの運転手さんでドラマがあるわけ、あ一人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 のここに行き着くまでのドラマとか、うん、最初から車が大好きだったって人とか、うん、いろんな人の話を聞いてると、うん、一つ あの車の中楽しいものになってっちゃって、うん、お互いに降りる時にありがとうって笑顔で楽しい空間を作り上げることができたし、それから相手が喜んでくれる喜びも私知ったりね、うん、したのでなんかすごく人を理解するのは、うん、なんか楽になったんですよ。人の話を聞くのも社長好きですもんね。そうなんですよ。で皆さんも私の話も聞きたいって言ってくれるんだけど、うんうん、実は私はみんなの話を聞くのも好きで、うんうん、それで皆さんが今どんな考えでいるのかなっていろんな人の話を聞くと、うん、今市場がどういう流れになってるのかな、うん、魂的に言ったら変なんですけど、うんうん、そういうのは分かるじゃない、今なんかさ統合の時代だよとかね魂の夜明けだよってひとりさん教えてくれてるんだけど、うん、そういう人たちの話を聞きながらどういう状況なのかなも読み取れるし、うん、また私も勉強になるしね、また社長の話を聞きたいって方も集まってくる、ね、そうそうそう、だからお互い様になってくるからね、うん、だから非常にいい状況だなと思うんですよ、うん、それで頭の中で勉強して考える癖をつけてまた皆さんも伝えることができる、うん、ね、うん、そうやってそういう練習にもなるじゃない、うん、お互い話をすると、うん、だって話しやすい人っているじゃん、はい、それ聞き上手な人がいるからだよね、うん、でも聞き上手な人は実は自分も話しすることも好きだったりするんだよね、うん、そうするとさなんかいい世界だなと思って地球が天国になるような気がするんだ、うん、で特に私はひとりさんは私たち弟子がいるんだけど、うん、全員の個性を殺さなかった、うん、最初に言ったそのうちねお前も頑固じゃなくなると思ってたよって信じてくれるようにみんなを信じてくれてた、うん、だからそれぞれの花鮮やかにみんな咲かせてるのね、うん、だからねマルカンあひとりさんの弟子マナデシさんもそうですよ、うん、私たち社長たちはね仲間ね個性的だからねみんなめちゃくちゃ個性的素敵な人たちですね、鮮やかに個性的だよ、うん、でもねひとりさんが言ってくれて最後に嬉しかったのはみんなを選んだ理由はね、うん、みんなの中に愛があったからって言われた、うん、だから俺のところに集まってくる人はみんな愛があるんだってね言ってくれたことがすごく嬉しかったね、うん、はい今日はね、はい、ねそうだよね分かるよってことでした、はい、皆さんもこれからね周りの人とうまくやっていくためには、はい、そうだよね分かるよは言ってみてください、はい、そしたらねいいことが起きますよ、はい、はい、はい、今日はそういうお話でした、ありがとうございます。